ットボールフリークの皆さん、こんにちは。ジョン・カビラです。浦和レッドダイヤモンズ対 FC 東京の試合をお送りいたします。解説は新藤克義さんを迎えてお送りいたします。新藤さん、よろしくお願いします。こんにちは、よろしくお願いします。まもなくスターティングイレブンが発表されます。さあ新藤さん、いよいよですね。両チームともにタレントが揃っている中盤で激しい攻防が予想されますね。はい、レッズの選手が入場します。レッズ FC 東京をホームに迎えての試合になります。今試合前の記念撮影が行われています。現在浦和のスターティングメンバーをご覧いただいております。そして FC 東京の先発メンバーをご覧ください。レッズのキックオフでゲームが始まります。石井、画面に向かって左から右へ攻めるのが浦和レッドダイヤモンド、反対に右から左へ攻めるのが FC 東京。シュート、5分過ぎました。これはコーナーキック。FC 東京、今日初めてのコーナーキック。クロスボールは跳ね返されます。ここからシュート、よし、クロスバー直撃。3度、10分過ぎました。ミドルシュート、いいですよ。ケリー、前半15分、自分で行くか。一旦戻して、ラストタッチは山田。おいおいおい、前に出した。トゥット、三浦文武、短くつないで藤山。25分経過、ピンチ、ファールを取りません。面白い位置です。これはいい位置ですね。ハイクロス、ヘディングシュート、ヘッド一閃、いいですよ。目を閉じると、私たちはフットボールの世界の中に身を置いていることを実感します。前半35分をすでに過ぎました。ミドルシュート、それてしまった。ゴールを割らせません。ここまでのボール支配率は浦和レッドダイヤモンド 45%、FC 東京 55%、 FC 東京ボール支配率で上回っているものの得点できません。得点を待ちきれないサポーターがゴール裏に陣取り、姿勢を上げています。いいですよ。前に送る、佐藤、縦に出します。さあインジュリータイムです。仕掛けます、内藤、プレッシャーを与えます。今のはどうでしょうか。前半戦終了、
前半戦を振り返ってみましょう。まずはこのシーン、前半5分、これはもったいない。続いてこのシーンです。前半7分、ここです。守備のギャップをうまくつけましたね。今のプレー違う角度からご覧いただきます。前半12分、攻撃陣としては辛いところですね。今のシーン別の角度から見てみましょう。続いて前半31分、悪くないですね。さあもう一度見てみましょう。ではこれはいかがでしょう。前半37分、シュートは外れましたが、ここまでの流れは素晴らしかったですよ。ただいまのシュートを別の角度から見てみましょう。ここまでの途中経過をお伝えします。さあ後半戦が始まります。 FC 東京、シュートは多いのですが得点には結びついていません。 FC 東京、もう一度流れを引き戻せるのか。ラストタッチは山田。中に入れる、ハイボール縦に出します。さあドリブルで仕掛ける。ちょっとなかなかパスを出さない。素早くプレスをかけます。味方が手を挙げてますよ。後半10分経過、縦へのパス、前にはたいた。攻撃を組み立て直します。阿部、アドもらったぞ。惜しかったですね。アマラオ、土橋、阿部、佐藤、守備が安定していますね。後半20分経過、さあここで阿部、佐藤、サンドロ、藤山、仕掛けます。ケリー、後半25分経過、時間的にはどうでしょう。そろそろ動いてもいいですか。だいぶペースが落ちてきましたね。スローインです。ここで選手交代があります。今日の出来は今一つでした。自分で行くか。主審、笛を吹きました。これを競り合う。アマラオ、審判笛を吹きません。場内からはブーイング。スライディングクリア。アドリアン、トゥット、サンド、そして三浦文武、ケリー、バックパス前へ、アマラオ、いったー、スライディング。守備が安定していますね。トゥット、セーフティーに行きました。アマラオ、藤山、山田、手元の時計では残る時間がほとんどありません。倒された。キッカーはドニゼッチ。ヘディング、試合終了のホイッスル。両チーム無得点で引き分けとなります。 FC 東京、無得点引き分けに終わりました。後半戦のダイジェストです。まずはこの画面から。後半ロスタイム、一人でも集中力を欠くと危険ですよ。
それではまず新藤さんに試合について伺いましょう。得点シーンはありませんでしたが、質的には素晴らしかったと思います。ありがとうございました。内藤、彼の今日の出来について一言いただけますか。はい、今日の彼は切れていましたね。なるほど、どうもありがとうございます。彼は今後も注目していきたいですね。そろそろお別れの時間がやってまいりました。実況は私ジョン・カビラがお届けいたしました。解説は新藤克義さんを迎えてお送りしました。新藤さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。それではフットボールファンの皆さん、またお会いしましょう。さようなら。